この保存法、食材がすぐダメになる原因かも。第3に、冷蔵庫の扉を頻繁に開け閉めしちゃうと、温度が安定せず鮮度が落ちやすいんですよ。開け閉めはまとめてがベスト。第2、濡れたままの野菜を保存するのも NG。水分がカビやすさを高めちゃうんです。しっかり水気を拭いてから保存しましょう。第1、常温で置きっぱなしにする食材は傷みが早まります。特に葉物やキノコは冷蔵保存が効果的。あなたは何個当てはまりました？保存して日々の食材管理に役立ててくださいね。役に立つ情報をこれからもお届けします。ぜひチャンネル登録をお願いします。